こんにちは、スズラン小道のスズランです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今日はこちらのすみっこ暮らしのカリンバキットを組み立てていきたいと思います。このチャンネルではカリンバの練習動画や楽譜、カリンバ本体のレビューなどカリンバに関する情報をお届けしております。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。それではどうぞ。はい、ということで今回はこちらの箱で届きましたカリンバのキットを組み立てていきたいと思います。こちらなんですけど、ファンゴリンさんという台湾のお店からご提供いただきました。ご提供いただきまして誠にありがとうございます。すみっこ暮らしのカリンバはこちらで3代目となります。こちらなんですけども、ここにキラキラとしたシールが貼られているんですけども、このシールがあるということで 3X とのライセンス商品となります。なので正規のきちんとしたライセンスのある商品なので安心して活用していきたいと思います。ではでは開けていきたいと思います。まず箱ですね。箱はこんな感じで、ちょっとね中身がチャラチャラ言いますけど、はいはい、こんな感じです。で開けると DIY 説明書、そしてカタログが入ってます。はい、ボディがこんな感じです。かわいい。裏側はないですね。今回は白雲みたいな形のボディにすみっこ暮らしの焼き印、刻印が入っています。かわいい。で中敷きもかわいいですよね。私の推しのエビフライがいっぱいいます。そしてこの中にいろいろと入ってます。並べます。よいしょ。こちらはキーですね。刻印の入っていない丸みがあるタイプのものになります。綺麗に並べてありますね。そしてその中にチューニングハンマーとブリッジとナット部分の棒ですね。それからこれは打ち込む用のキーかな。はい、それからネジです。そして説明書の方にこれは前と一緒の説明書ですね。で音階シールが可愛いですね。であとは色分けシールが入っています。そしてこちらが上ナットと下ナットになります。この棒を刺して組み立てるようですね。すごい考えられてますね。これね、意外とこのネジをこう決めるでしょ、一応。でここのね感覚がね、なかなかボンドで貼り付けるとうまく位置が定まらなかったりするので、すごく考えられてますよね。うん。ではではもう早速進めていきたいと思います。はい、組み立て自体はとっても簡単です。ここにこの木を入れます。硬いな。これでいいのかな。反対側も入れます。あ、こっち柔らかいな。ちょっと一応念のためにグッと入れておきましょうか。はい、で上のところも一緒ですね。あ、こっちは柔らかい。硬いな。なんだろう、この硬いのと柔らかいのの違いが。してこれを差し込み、こんな感じで差し込みます。すごい。あ、ぴったり。あ、すごい、これは楽ちん。すごい考えられてますね。はい、あ、入った。すごい、入った入った楽しい。はい、そしてドライバー登場です。これを完全に締めるんじゃなくて、少しこう浮かせる感じで止めるそうです。じゃあ順番にいきますね。ネジが硬い。私の力で締まるかな。よし、
はい、そして次に今ネジをちょっと浮かしたところまで入れました。これがねちょっと硬かったのでドライバーを変えました。主人のものを持ってきました。しっかりとしたドライバーでやるとまだやりやすかったです。そしていよいよキーをはめていくんですけども、ネジのところは避けてあとは全部差し込むというような形になっていました。はい、では順番に入れていきます。あ、危ない危ないスッと入ると思ったらこれですね。ちょっと、うん、こんな感じかな。はい、全部差し込みました。次にネジを完全に締めていきます。ちょっとねこれは硬いので画面から消えますね、うん、こんなもんかな。うん、さっきより締まりましたね。はい、では最後にキーを打ち込んでいきますが、チューニングハンマーではやりづらいので私はいつもの木槌を使います。これはねちょっと危ないのでお子さんには難しいかもしれないですね。この部品のキーのここのハートの穴が可愛いですね。これ可愛いな。これなんかもう今製品としてないんですかね。でこれボディを打たないように気をつけてくださいね。はい、こんな感じで打ち込んでいきます。残りも早送りでやっていきますね。はい、とりあえずすべてキーを入れました。これでほぼ完成です。まあ音はひどいですね。じゃあチューニングをしていきたいと思います。はい、チューニングが終わりました。チューニングにだいぶ時間がかかりましたね。一番時間がかかるのはチューニングかもしれません。チューニングはやっぱり17本揃えるのは本当に大変ですね。どうでしょうか。生音で今ジャラジャランと鳴らしております。キーの高低差もまあほぼ問題ないかなと思います。このレだけ若干感下がってるのをどうにかしたいかなっていう感じなんですけど、まあまあまあでもいい感じです。いいですね、かわいい。これはちょっと何かあれかな、塗った方が良かったかな、蜜蝋か何かをね。終わってから塗ってもいいかもしれないですね。では生音で撮っていきたいと思います。が響きにくい。これがよくある個体差ってやつかもしれないですね。こういう、はい、
ちょっとね、ここの響きが私の作った答えは若干残念なので B 調に変更します。 B 調は半音ずつ下げていくだけなのでそれほど難しくはないです。はい、 B 調にしてみました。こんな感じで見た目は全く変わりません。ちょっとずつ上から叩いていって音を下げていくことで B 調にできます。響きにくいカリンバをどうにかして救済したいなっていう時の一つの手段として B 調に転調してみるっていうのもありだと思います。 B 調っていうのは真ん中の C の音、ドの音を半音下げるということで、ドの下は C、B なので B 調と呼んでいます。ピアノの鍵盤でいうと1個隣の音に変更していくような感じです。なので C だとラじゃなくて C のフラットに行きます。キーの響きが悪いっていう時はそのここの今はミだったんですけどミだけの原因ではないこともあります。他のキーを押さえて弾くことで鳴るようになったりすることもあるんですよね。すごくね繊細さんです、カリンバは。その原因を突き止めるっていうのはなかなか大変なので一つの手段として B 調に変更してみるっていうのもありです。ここのキーのブリッジより上の余白がもうちょっと長ければ B よりもうちょっと下に下げても大丈夫です。 C よりも上げる場合はここの両端のキーがさらに短くなりますので響きはまあ若干悪くなる場合もありますのでその辺はご注意ください。うん、バランス良くなりましたね。こんな感じでね、なんとなくカリンバ自体にもこう響きに余裕ができてくるような気がしませんか？私 B 調のこの音色も好きなんですよね。うん、 B 調でこちらは使っていきたいと思います。うん、 OK です。かわいいかわいい。ちょっとちなみに17音も出しましょうか。引き出し収納でねこのまましまってあるんですよ私。巾着に入れてね。はい、もともとの17音は私のところに届いたものはゴールドでした。キットには先ほどのこの茶色の巾着はついてなかったですね。どっちがいいのかな、値段もだいぶ違うかもしれないですけども、ゴールドキーもねなかなかいい音がするんですよ。かわいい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 しか出てこない。
はい、ということで今回はこちらのすみっこ暮らしのカリンバキットを組み立ててみました。簡単にできますのでね、もしかして日本でね販売されたらいいななんて思うんですけども、皆さんどうでしょうね。もし販売されたら欲しいですか、購入しますか、ぜひねそのあたりもコメント欄でお寄せください。きっとねお店の方も見てくださっていると思いますので、直接お声が届きますので、ぜひいろんな方のご意見をいただけたらすごく嬉しいです。ということで今回は以上となります。最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画もお楽しみに。それではすずらんこみちでした。かわいいね、このなんだろう、全面プリント加工のものももちろんかわいいんですけど、この木そのものっていうね感じがすごく可愛いですね。多分ね今映像だとこの辺黒目に映ってると思うんですけども、実際はそこまで黒くはないです。うん、ビーチョウいいんじゃない。今度あれね、蝶を変えて遊んでみましょうかね。いろんなカリンバ使って、全部同じカリンバでっていうのはできないんですけど、うん、ジーチョウのカリンバもねありますし、うん、できそうですよ。一度やってみましょうか。そうね、21キーがあればできるもんな。よし、やってみよう今度いつだろうね、まあまだ分かりませんけど、とりあえず私の夏休みの最後の工作はこれにて終了です。今年もね工作ができて嬉しい限りです。去年は何だったかな、多分この横に置いてあるアレイムミラ風のカリンバだったかと思います。はい、皆さんもよろしければカリンバのキットをねいろいろと取り寄せて遊んでみてください。自分で組み立ててみると可愛さもひとしおです。そしてなんかねちょっと気に入らないなっていう時は簡単にねキーを変えて蝶を変えて遊んでみるのもいいと思います。ではでは、このカリンバもまたどこかで使わせていただきますね。それではまた。